3番、サルーキ275番、ウィペット280番です。この第10グループもメスが終わりますとグループ審査が全て終了して、ベビーの総合審査となります。ベビーのオスの犬種代表の方はご準備いただいてすぐに出せるようにしておいてください。第10グループのメスが最後のグループ審査です。ベビーのオスの犬種代表の方ご準備をお願いします。犬自体はすごいいいと思うんですけどね。イタリアグレーハウンド犬自体はねすごいいいと思うんですよ。ただちょっとまあこれ初めてのショーだからちょっとねもうそわそわしてますよ。落ち着かない。全然落ち着かないんですね。ディアハウンド、ディアハウンド珍しいですね。日本ではあんまり多くないですよね。僕は好きですけどね、この犬種。すごく偏ってエコひいきしてこの犬を応援していますが、いや犬自体はすごい美しくていいと思うんですけどね。ちょっと怖がっているのかな。ちょっとかなびっくり。まあイタリアグレーハウンドはねちょっとまあ常におっかなびっくりなんですけど、どの犬種もギャル犬種でどの犬もおっかなびっくりの犬が多いんですが、ちょっと落ち着かない様子ですね。Please.ボルゾイがやっぱり選ばれるのかな。頑張れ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 。あの板ぐらいお父さん10カ国ぐらいでチャンピオンになってます。
頼むプリーズ。いやボルゾイ選ばれるのかねやっぱり。オーマイグッネス。あくそー、やっぱボルゾイ選ばれた。2席イタリアングレーハウンド、3席リアハウンドです。おめでとうございます。まあ確かにボルゾイは良かったけど、以上でグループ審査すべて終了です。準備ができ次第、ベティ・オスの、統合審査となります。しょうがないな。ベティ・オスの研修代表の方。